先日結婚式から半年で離婚しました。嫁からゴミの捨て忘れなどの小さな理由で怒鳴られ、言い返せばさらに発狂して、そんなことを半年で数十回繰り返され離婚しました。何を言ってもゴミのような理屈で言い返し続ける人間に対し、理解させる方法あるのでしょうか。理屈ではこれが正解というのを理解させることができないことがあるというのを覚えてください。会社とかは利益を上げるというゴールがあるので、合理性の通りに物事が進むんですよ。家族は自分が幸せになりたい、それがゴールなので、合理性とか関係ないですよ。掃除しないで他の人が掃除してくれたら、あ、やった便利じゃんみたいなので、そういう形でなんか今回は僕落としたんで、今回は僕落としたんで大丈夫です。すいません、あ、すいません、すいません。はい、なので本当にね、はい、はい、以上です。